はい、それではですね、怪しい通路をまた通ってですね、これは、床屋さんですね。はい、今最低100バーツかな。はい、ということで、この通路を通って市場見てみますね。いつもと同じ市場なんですけど、タイの市場、こんな小さい市場はですね珍しくって、普通をもって規模が大きくてですね、宝くじが売ってますね。これ野菜が、向こうから見る野菜が売ってますね。野菜売ってて、女の子が宿題してるね。野菜売っててですね、でこれもやしかかぼちゃとか売ってます。土の上にですねできるトマトも売ってますね。土の上にできる、野菜は結構豊富なんですけど、根の野菜はね、タイは苦手ですよ。でこちら、はい、服が売ってる、売れんのかな、こういうところに服を売っててもね、お客さんもいないしね。ですぐ横はこのアパートです。これなかなか1階にインターネットカフェがあって、こんな前に市場があったらちょっとうるさいかもしれないけど便利ですよね。はい、でじゃあこちら側から行ってみましょうか。はい、でお肉売ってますね。はい、13でお肉売ってて、はい、野菜ですね。トマトが見えたり、ししとうが見えたり、きのこですね、ありますね。お豆腐まで売ってる。こうやってカゴに、そうなんかカゴに入れるのか。はい、これはお魚がいい感じで売ってますね。ハロー、こうやって袋に入れてくれるわけですね。ブロッコリーが売ってますね。でもこれ産地は多分ルイというパトロあれですね、こう首をかしげて売ってるんですよね。これ多分この丸い内臓を取るのとね、丸い器に入れるからこういう形になると思うんですよね。面白いね。はい、で真ん中を突っ切っていって、トウモロコシですね。今日お寿司売ってないのかな、月曜日ね。あとはですね、そうか、これイスラム圏の人らしいですね。卵とか鶏のお料理ですね。これは果物類ですね。マンゴーです。酸っぱいマンゴー、美味しいんですよ。これはソムですね。みかん1キロ60バーツ、70バーツ。果物は意外とタイでも高いですよ。本当にシーズンインのもね安いですけど、でブドウはどこから来るんだろうな。やはり北部の方から来るんでしょうね。これね、プッサーかな、イチジクのような感じの味なんですよね。リンゴはタイからじゃなくて中国からだと思うんですよね。で複雑なルートを通ってくるんで私にもわからないんですけれども、皆さん卵を売ってたりしますよね。はい、こんな感じ、の市場です。これはおにぎりだな、いわゆるね。じゃない、はんぺんみたいなの焼いてんだな、多分な。これバナナですね。ハーバー、よくここでご飯買いました。白いご飯をビニールに入れて売ってるんですよね。だいたいあれで1包み200グラムぐらいあるかな。はい、そういうことで市場外観でした。どんな感じだったでしょうか。
この辺イスラム教の方が多いんでね、豚肉は非常に入手しにくいんですよ。これも全部鶏のソーセージとか鶏の串揚げですよね。串揚げですよね。はい、じゃあそれでは家内の待っている家に帰ります。壊れちゃいましてね、脱水機が結局ですね、この蓋がこう取れてしまったんですよ、部品がね。そうするとどうなるかというと、脱水機がしまったわけですよね。なのでここの部分ですよね。なのでここがこれ、ちょっとライトをですねこっちに向けますね。ここをですね、でおそらくこの中のどっかにスイッチがこうあると思うんですけど、こう回らないんですよね、脱水機がね。なのでこの蓋だけ取れただけでね、買い替えるのもったいないですよね。どなたか分かる方がいたら。蓋がプラドクさんっていうの、これお母さん。違うの。プラドクと一緒よ。ちょっとね黒焦げになってるから。ミスタード。これパーミスド。口を開けてるのが面白いねって。口を開けてるのが助けてくださいと魚が言ってると。でちょっと焼けすぎてますけど、これねいわゆるプラドクだからナマズです。で結構タイは淡水魚食べるんですけど、そんなに胡椒やタイの調味料や香辛料で焼いてあるんで、そんなに臭くない。私は淡水魚全然抵抗ないです。日本だと、ね、嫌な人いますよね。ということで、はい、今日はプラドクだね、ナマズともやし炒めと、はい、いつものお豆腐スープとご飯でした。あまり高品質画像でお送りすることはないと思ったんで、多分普通サイズの画像でお送りしてます。はい、以上です。庶民の食卓でした。はい、おはようございます。9月30日朝です。この青のとんがり帽子の建物、これが私の息子の学校です。7時半になったら登校するでしょう。で、私どもの学校、私自身も学校に着きました。この2、3日の大きなニュースはですね、タイの有名校、私立の有名校がですね、幼稚園部の方でですね、教員が子供に暴力を振るっているということで、それが学校の監視カメラにちゃんと映っているのに学校がどうして対処してないのかということで、府警がもう大きな怒りでですね大騒動になっています。あれは相当収まらないと思います。刑事事件に発展すると思いますね。これまた後で解説したいと思うんですけど、これはもう完全に学校経営者の問題です。先生一人の問題に集約っていいますか、矮小化することはできないと思いますね。学校経営者が教育どうあるべきかということで全然興味ないから、こういう話になるんだと思いますね。でところで今日9月30日は私どもの大学幹部と一緒にですね、私たちの大学の話を聞いていただきます。大学の附属高校でもね、結構そういったたくさん情報をもらって学生に与えて、でいろいろ進学先の相談に乗ろうと。附属高校の高校生が全てその大学に行くわけではありません。私もいくつか日本の附属高校とのお付き合いがありますけれども、その大学に行く特別進学コースっていう子たち以外は全体の3分の1ぐらいしかその附属高校から大学に行くってことはないようですね。昨日の夜の夕方の市場を訪問した時の動画と子どもの夕食の動画で長くなると思いますので、今日は30日の朝の動画これぐらいにしたいと思います。今日もよろしくお願いします。頑張りましょう。